今日はちょっと珍しい平面スピーカーの修理ということで雷蔵さんのお宅に来てます。見慣れない形のせいがこのままでも完品に見えるけど、エッジがなくてスピーカーとしてはダメらしいので、今日はエッジの交換をしていきます。エッジっていうのはスピーカーの周りについてるホワンホワンしてそうな柔らかいこれです。横向きなら必須なんだろうけど、上というか天井に向けたらいらないのではってちょっと思ってしまったけど、どうなんだろうね。ともかく今回はこの平面スピーカー、フラットパネルスピーカーとも言うらしいんですが、こいつのエッジ周りをきれいにして新品を取り付けます。一般的なコーンスピーカーとの音の違いは最後に軽く解説するか、このオーディオシリーズの需要があればやっていきましょう。まずはエッジを押さえてるゴムパーツを外していきます。もともと接着されてないのかカピカピになってるからなのか簡単に取れるのでサクサク外します。そしたらスクレッパーで古いエッジのカスを取っていきます。すでに外れてるのが多いので一度掃除機で吸いましょう。スクレッパーでは切れ味が悪いんで平タイプのカッターでやってみます。ちょっと外枠のアルミを削ってしまうんでやっぱりスクレッパーで。どっちもどっちやな。ちょっと刃を変えて普通のやつが一番やりやすいかも。刃を水平にすれば外枠も削らないし、あとここの部品がエッジっていうのは名前が間違ってるとは言わないが似つかわしくないというか合ってないような気がするのは自分だけだろうか。スピーカーとかその辺のことに詳しいわけじゃないんであまり突っ込んだりはしないけどね。外周の角に残ったカスも取ってきれいにします。形がちょうどいいんでここはカッターじゃなくてスクレッパーを使ってます。結構削りカスも出たんで一度掃除するためにどけて、100均の回転テーブルもどけて新聞1枚交換します。まだまだ続き裏側があるんでね。裏側をやっていくんだけど刃を立てるとスピーカーを切ってしまうんでこすって削るって感じでやっていきます。綺麗に取るのは不可能なんで接着剤の効果が下がらないよう簡単に取れそうなスポンジっぽいところだけ削り落とします。次は接着剤を塗っていきます。交換用のエッジを購入したら付属でついてくるやつで乾燥したら透明になって目立たなくなるみたいなんで多少ははみ出しても大丈夫。裏面なんでちょっと多めに。スポンジが吸収してしまうんで2度塗りした方が確実かな。白くなってるのはいいんだけど透明だとスポンジに吸収されてる可能性があるんでその部分は2度塗りないし厚塗りしておいた方がいいでしょうね。そしたらエッジを取り付けるんだけど、このスピーカーでっかいから小さいのよりは多少楽らしいんだけど、どっちにしろ余計なところに接着剤をつけないように取り付けるのは神経使いますね。雷蔵さんはいいって言ったけど、もし自分なら全周にマスキングテープを貼って保護してからエッジを取り付けるかな。だってこのスピーカー結構びっくりする値段やし、なかなかスルッと入れるのは難しい。とりあえず入ったんで3時間ぐらい押さえておくんだけど、ちょうどいい重しがないんでソケットで代用しておきます。スナップ音が割と高級お工具なんだけど、工具も喜んでるみたいなんでこのまま重しとして使いましょう。接着剤も固まったはずなんで重しのソケットをどけて、いい感じに貼り付いてますね。ただ分かったのが、接着剤を塗る前より先に重しを探しておいた方がいいです。ちょうどいいのがすぐに見つからずわちゃわちゃするのが目に見えてるんで、次は最後表面の接着をしていきます。一応確認として見た感じ、接着剤が透明になってて粗さはないですね。綺麗にできてるしいいんではないでしょうか。そしたら接着剤を塗っていきます。台座の方は撮影ボタンを押し忘れたんですが、やってることはほぼ同じです。まあ綺麗に塗れてるだけに残念ではありますが、
エッジの方は適当にある程度濡れていれば大丈夫です。台座はアルミなんでね、接着剤が吸収されて薄くなるってことはないんで、接着はそっちにしてもらって、エッジの方は下地作りみたいなもんですね。スピーカーが中央に来てるのを確認したら、ずれないようにエッジを押していきます。あとは内枠のゴムにエッジを押してもらうために取り付けます。これで浮いてこないとは思うけど、硬化するまでの間にゴムが浮いてこないように本体に組み付けます。配線を取り付けてもらってはめます。そしたらスピーカーを支えるためのプレートがあるんで、これを取り付けて一緒にゴムとエッジを押し付けてもらいます。あとはボルトを締めて接着剤が完全硬化するまで待つだけです。接着剤が乾くまでの間、時間があるんで、その間にスピーカー台を組み立てます。なくてもいいんだけど、目線と同じ高さにスピーカーを置いてる方がマジでいい音します。いい音っていうのは語弊があるけど、いろんな音を聞き逃さないのと、低音が他に持っていかれないんで、いい音には聞こえます。この辺クラスのスピーカーになると、個人の好みになってくるのは仕方ないとしても、スピーカー台は本当におすすめなんで、ぜひ。ただもうこのサイズのスピーカー台は作られてないらしいので、取り合いらしいですけどね。ということで、まだ鳴らしが終わってないけど、オーレックス SFF90 の実力がどんなもんか鳴らしてみましょう。まだアンプとかはライゾーさん的に秘密らしいのでお見せできないのと、波形を出してもいいんだけど、その辺もまだ秘密にしたいらしいので、今回は素の音だけ、しかも iPhone で録音したやつで我慢してください。この動画もあまり再生されないとは思うけど、コメントとか反応があればライゾーさんが動き出すかもしれないので、スピーカーとかアンプに興味のある方がいたらコメントしてみてください。別日なんですが、鳴らしが終わってオーレックスのスピーカーを聞いた感じ、低音スッカスカでした。アンプで低音上げたら、低音ちょい少なめぐらいのちょうどいい感じになります。音はすごい鮮明なんで、生で聞くというよりは小さなホールで聞いてる感じになってめっちゃいいです。今ライゾーさんの秘蔵コレクションの中で2強の一角を担うぐらいいいスピーカーですね。この辺の音関係シリーズ、割と動画にするものと道具は揃ってるんで、動画を出してほしいって方はコメントなり高評価、チャンネル登録してみてください。ということで、動画の中身が薄すぎるけど終わりにしたいので、著作権フリーの音楽を流しながらお別れということで、ではでは、ニタカでした。またね。